やーこれ買うか、まあ、こんぐらい買って、いやもうラストバトルか、早いもんだよな。でマジックジムも、まあ、こんぐらい買って、もうお金がないから武器防具買うなんてまねできないぜ。悲しいけれども、まあ装備品、まあ、言うて買わなくてもいいよね。2人肩寄せ合って生きていきます。平和な折れるその世界のために買い物を、で買い物していくか。でブリガンタイン、アウローラ、マクシミリアン、マクシミリアンはいやそもそもお金なくて買えないし、マクシミリアンって今誰か装備してる？あートゥルースが一応装備してるのか。こいつらってマテジレシ鎧でしょ。マテジレシの鎧よりマクシミリアンの方が強いのかな。なんかいらなさそうなさ、王者のちょめちょめすげえ値段すんな。味方全員復活の魔法、これは取っといた方がいいな。ってか軍装のちょめちょめって俺あんまり使ってなかったから、あ、1円でしか売れないってことね。持ってる数5個ね。持ってる数1かと思ったけど逆だわ。で、あとはバーニーマックスとかもいらないだろう。で、バスターソードもいらない。レイピアもいいか。いや、安くて全然あれだよな、売れないよな。プリンツオイゲン、これ最強の証券ってやつだっけ。いやー悩むよな。で、呼吸を10個全部売って、エクスキューターも、いや、1個にしようか。で、ロッドも、で、ファイアロッド売って、ドラッグロッドもあんだけ結局集めてたけど全部売っちゃって、で、マクシミリアンも1個買う。これがマテ印の鎧よりも強かったら、だいぶ得だよな。ずっと今まで弱い装備つけてたみたいな感じになっちゃうよね。さあこれマクシミリアンだが、ラナイ、マテ印の鎧強くね。マクシミリアン買わなきゃよかったな。あ、てかビガーズアーマー、 これすら手に入れたね。あー守備力上がるけど魔力がっつり下がんな。いやこういうデメリットの部分ちょっとでもあるとさ、買うのためらっちゃうんだよな。まあ、人によってはその辺全然気にしない人とかもいるかもしれないけど、まあ俺もゲームによっては気にしないかもしんねえな。スーパーマリオ RPG の肥満パタコーラとかさ、もうバイオバズ回復役のピーチに装備させたりしてるからな。あれ素早さが強さがあるでしょ、確か。まあ、それに対しての防御の上がり具合がえぐいからな。で、インビジブルも結局手に入んなかったよね。いやー、まあいっか、こいつらは、結局って感じよな。忍者もあんまり使ってないよな。レーベも、我が輩抜いてさ、レイでパーティーに入れた方が、もうちょっとマシな戦い方できたんじゃないかなって思うんだけど、いやーにしても弱えよな、こいつ。あ、上がるね。ちょっと最後ぐらい自分でパーティー組んでみようかな。んで、防具屋、あ、おじさん。武器も6なのねえしな。これ買うか。2個ぐらい買って、エクスキューターより、うん、アルスビズ上がるよね。でもう1個レーベ、はいはいはい。で次がもうラストバトルだから、フルーンゼとレーベを、まあ、同じパーティーに入れて、ジャンヌ、ルキア、ビッケバッケ、メロディアって正直いらないから、これ全部さ、このプチレベル ×4 のパーティーにしてみるのも面白そうだな。てかこれプチレベルとか、そのクロマ同士もクロマ同士で4人全員固まってたりするからさ、そのパーティーメンバー4人全部統一させた方が強い能力発揮するんじゃないのって思うんだけど、どうなんだろう。試してないからよくわかんないんだけどさ。はい、で、サジン。あの仕事については任せておいてくれや。何のことを言ってるのか結局よくわからんよね。で、母さん元気ですか？僕は一人です。もうずっとホームシックみたいになってるような。サジンともう仕事の話しかしません。寂しいです。孤独です。まあ人間誰しもそういうもんだぜ。で、最後の衛星アリー。ってもうアールステータスほぼないだろう。ビッ
ットっていうのが、多分防御力だと思うんだけど、173、115、いいね、上がるね。ストロングも上げるか。マックス250、まあ、できるだけ上げるか。スパークブレードも、まあ、3つ全部食わして。お、何？お、え、え？セイントウェポンになった。はあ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 。こんな姿にもなるのか。いや、まさかの。まさかの展開。ビットがでももう上がんないよな。ダイヤーマ食わす。ドラゴンの姿がさ、何種類あるのかよくわかんないんだけど。で、マクシミリアンも結局買ったけど使ってないんだよな。で、これも食わして。いやー、でも他の、その、なるべく全部のステータスをフルに上げたいみたいに思ってたんだけど、無理だよな。あ、250、250、250。ミッドだけすげえ低い。あれどうやって上げるんだ？アウローラとかかな？シルクローブで上がる？上がるけどこんなもんか。いや、いいや。全部上げるの無理だな。ちょっとなんかおしゃれになったな。髪の感じおしゃれになった気がする。でこいつはまだ上がりきってないから、いや、要はこれ攻撃ストロングマックスになったらもう一段階変身するんじゃねえかなっていう説あると思うんだけど、どうだ。さあ、これで変身する？来たんじゃない？ブムキマイラ、はあはあ、こんな感じのイカチー見た目になるんだ。ビガーズアーマー、結局そのステータスが上がったり下がったりするからやめとこうみたいに言ったやつだよね。どんぐらい上がる？ああ、まあミッドめっちゃ上がるじゃん。え、ミッドこいつもともと何歩だったん？ああ、いかつ。こいつもそうだな、意外とステータス低いよね。その属性は全部マックスになってるけれども攻撃力がそこまで高くない。で、ニュールに報わして、あと1だ。妖怪1足りない。カスタンドラ食わすか。さあ、最終変化。うわー、ダサい。ラストギガンテスになった。なんか細いんだよな、体の。腕とか足いっぱいあるけれども足は2本しかないか。なんか細いんだよな、ラインから。そのせいかちょっと気持ち悪く見えるんだよな。で、ブラックバーン。こいつだけ100いってないんだよな、MP。インペラトル食わすか。それでもこんなもんか。もう強い武器防具ガンガン食わして、いいんじゃないかな。デリンジャー、デルタだが、この辺は食わす必要ないか。そもそも防具じゃないしな。228。いやー、ミッドな、ミッドも乾燥させたかったよな、できることなら。下のステータスも完全にマックスなってるやつどんぐらいいる。なんでやっぱ見た目変わってんだ。なんかアヒルみたいのついてない、先っぽの方に。で、オーディンは、オーディンでももう攻撃マックスだな。オーディンこんなに優遇して育ててたっけ？あんまり育ててたイメージがなかったけれども。あ、でもキノコとかいっぱいあげたら、またステータス上がったりしたのかな。こいつ攻撃力少な。マインゴーシュ。もう人間が戦闘で出しゃばるみたいなことがあんまりないから、プリンツオーゲンとか、一番強い武器とかガンガン上げてってもいいんじゃないか。んで、呼吸とスも食わして。これそんな伸びないでしょ、言うて。215。いや、250いかないかもしんないな。デリンジャーどうよ。お、来た！
デレンジで攻撃力高いんだ。グランドドラゴンになった。色が、あー、1足りない。妖怪1足りない。カットレスで。さあ、これで250完走。ガルーダっぽい。フェニックスになった。これフェニックスなの？顔が悪人面してるぜ、どう考えても。攻撃を250にすれば、あの姿になることが分かったから。でもこいつ250なんだよ。250にしちゃったからこんな姿になったのかな。いや、一番レクサスがステータス高くねえか。ビットだけだぞ。マックスなってないの。いや、これ難しめのダンジョン出たからさ、そこ行って稼ぐのもありかもしんないよね。いや、ラスボス、そもそもでもセーブできないか。もうテンポラリーセーブしかできないもんね。一回でもそのラストのショーに入っちゃったらさ、それはそれでどうなん？寄り道とかもできなくなるだろうから期待ようがないよな。で、モルテン、ライデンだけど、こいつもなかなかステータス高えな。もう最終進化してるだろうからこいつはいい。おじさんよ、このオレールスの空、永遠に続く雲海の下、そこにはもう一つの世界が広がっているのじゃ。もう一つの世界が広がってるんだったら何？地上の世界が広がってるっていうのか。だったらサウザーの下へ、そのまま空から降ってきてるみたいな、そんな感じになっちゃうじゃない。お前をずっと見守り見つめ続けているものの世界、空の亀裂、神竜たちの戦争、オレルスの世界だけの危機ではないのじゃ。雲海の下、すべてのものの夢、心の強さ、おじさんよ、空を越えて遠く思い全身で感じるのじゃ、とかなんとか言ってるけど、夢キノコはいいや。で、このもう最終決戦の前にドラゴンたちもある程度最終進化を遂げたような感じするから、でかいよねこいつ。もういいかな、行っちゃって。まあ、言うてお金もそんなないしな。で、これでホーネットに話しかけたらイベント進むかな。とりあえず一通り全員に話しかけたぜ。マテライトとレオは近づかない方がいいであります。うん、知ってる。あー、最後の選択ができるようになってるから、いや、行っちゃうか。行っちゃおう。グランブロスか、しばらくかからな、準備でもしといてくれ。いや、もう準備は整ったと思うんだけど。なんかしなきゃいけないのか。おー、イベント、おじさん、お話があるの。俺は聞きたくないぜ。何の話か知らないけど、戦うときは何にも考えないで戦いたいんだ。というよりダッシュ、あの二人が一緒のところを見たくないのでは。うるせえ。とんずらしてった。少しでも考えれば分かることです。ヨウイ様とダッシュ全然身分が違います。ダッシュはもっと考えて行動すべきなんです。まあ、もともと奴隷みたいなやつだったしな。てか、おじさんの出身って何なんだろうな。どうした、おい、バテライト。ヨウイ様は強くなられた。それはいいっちゃが、少しばかり寂しいんじゃ。で、パルパレオスは、ヨウイのことなら大丈夫だぞ。選択に話しかけてよかったのかな。ヨウイ様、バフムートと話したんだって。神竜たちは今混乱しています。扉を開くためには全ての神竜が力を合わせる必要があったのです。力を合わせる神竜たちにとっては協力し合うなんて初めての経験だったそうです。神竜の力はとても強いものです。でも力の使い方を知らなかったようです。自分たちの力に恐れをののくオレルスの人間を見て楽しんでいたのです。それを止めようとしたバハムートと争いが起こり、やがて大きな戦争になった。実はバハムート以外の神竜はとても若いのです。そうなんだ。自分たちの力を持て余していたのです。人間でいうと13、4歳ぐらいだったのかな。まあ、12秒真っ盛りの時期だったのか。これがかつての神竜たちの戦争の始まりです。力を持て余して、そんなことで戦争が、多くの人々が巻き込まれて死んでいった。戦争が始まる理由、いつでもくだらないものだ。パルパレオス将軍、あなたたちが始めた戦争はどうだったんですか。やっぱりくだらない理由だったと。
夢の実現のため。くだらない、くだらないです。そうなのかもしれない。しかしその責任を取る覚悟はできている。責任、一体どうやって。私には分かりません。もういいです。私はオレロス救世軍の一員です。だから戦います。命を懸けて戦います。でももう考えない。考えると戦えない。考えることをやめた。ラッシュの言う通りです。ユウユ様、あと一つだけ。神竜の戦争はどうやって終わったのですか。空が閉じたから、扉が閉じたからです。なんか悠々白書の魔界みたいな、そんな感じなのかな。扉って言ってるけど、扉が閉じたので神竜はアルタイルへ帰れなくなった。ざま。そしてオレルスにはバハムートと敵対する神竜たちが残ったのです。また戦いの日々です。故郷に帰らない悲しみ、絶望、怒り、全てがバハムートへ。人間にとってもそれまで以上にさらに辛い日々でした。バハムートも悲しみました。戦争に巻き込まれていく人間たち、その責任を感じていたからです。バハムートは決めました。自らの命をかけて。バハムートは責任を感じて自らの命をかけて。それから、ごめんなさい選択、また後で。パルパレオス、待って。またブルブルしてんな。わし、ブルブルジジイ。わし、臆病ジジイ。そうだな。これ、もう一回話しかけたらどうなの？変わる？ヨヨ様は強くなられたね。変わってねえわ。これ、またヨヨとパルパレオス追いかけるみたいな、そんな感じなのかなと思ったら、この場にいたわ。おじさん、ご苦労様。無言。考えません。何も考えません。待てないと、うん、セリフ変わってねえな。これでもう着いたんじゃないの？そろそろ到着だが、ひどいことになってるな。めっちゃ空避けてるよね。で、あの浮いてるやつがグランベルステって。なんじゃあ、今のは何事じゃ。攻撃を受けたようだ。上か下かどっちだ。自分は見たであります。下からの攻撃であります。グランベロス帝国であります。グザラフだ。グランベロス、こんな時に何をするんじゃ。でも敵対してるから撃ってきたんじゃないの。ふっ、おじさん準備じゃ。おじさん、ご苦労様。セリフ変わんねえんだな。この状況からもそれしか言わないのか。あー、こいつもセリフ変わんねえわ。で、こいつも考えるのをやめてるし。おじさん、どうだ。いいんじゃない、上陸しちゃおう。パルファレオス将軍、自分を産み、育てた国と戦えるでありますか。もともとグランベロス帝国の人間なのか。そこの帝国のやつが、親玉がサウザーで、そこの部下だったのがパルパレオスだったもんね。考えなければ、何も考えなければ。みんなカーズみたいになるんだよな、戦ってる時ってな。おー、今のにおじさんたちが乗ってたっちゅうことかな。さあ、で、寄り道も難しいダンジョンあるけれども、別にいいか。で、編成を選べばいいのかな。ちょっと待って、一回適正選んで。なんで我が輩がでも、あ、ビッキバッキこっちに戻ってる。んーで、ちょっとレーベだけレベル弱いんだよな。まあしゃあないか。で、ジャンヌたちを、モニョと、マニオとラッシュがここにいる。で、メロディアも我が輩変えて、さあ、これでプチデビ艦隊作って、でランサーズも作って、
いいね、固まってる固まってる。で、黒魔パーティー、白魔パーティー、で、おじさんたちと。さて、これでいざ。完全にラストバトルなのかな。勝利条件、グドルフの撃破。これ本当にラスボス戦なのかな。ラスボス戦とは思えないぐらい陽気な BGM だよね。で、砲台があって、はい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 、まあ、まずはここのマップがどういう風になってるかの確認だよな。で、ちょいちょいでかい砲台あるのが気になるよな。こいつは普通の砲台じゃなくて敵だよ。カール・グスタフ、はあ、ドラゴンもいいじゃん。レンダ・バフェ、アーバイってまだ生きてんのか。で、グランガードと、グドルフ。この辺に建物とかがある意味がよくわかんないんだけど、他のさ、バーバレラとかもういないのかな。敵の数そこまで多くないか。砲台とかが、まあ、いくつかあってって感じかな。で、まあ、まずはドラゴン池にして、まあ、稲妻をここに落とす。で、砲台もぶっ壊して、はいはい、なおかつ城門もぶっ壊していけるようになったと、まあ、無事に開通で、アイブレ、まあ、この辺はな、まあ、将棋で言うと最初の角の斜め前とか飛車の前にいる歩兵を動かしたようなもんだよな。で、こいつらどうしようかな。今アイスブラストでダメージ食らったのって、待って待って、この位置まずいか。召喚でダメージ食らって死にかけてる敵から順々に、待って待って、ここにいいねこの位置いいね。ここでダブルヒットをまずさせて、言うてあの敵からも魔法攻撃してくるよな。はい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 、いいぞ。あとはもう魔法使いしかいないから楽勝よ。で、パピーも積極的に戦闘に参加してんな。このアイスブレスでさ、その上と下にいる魔法使い死ぬんじゃない？はいはい、いいぞいいぞいいぞこれ。でもこいつあれか、ランサーか。ランサー同じ見た目かこいつ。で、この位置からさ、ドロップかな。レベル40の、うわー届かない。この位置からでも、あー届かんもんな。いやー使い勝手が悪い。それなりに奥の方に行ったな。まあ、それでも近くにレゾを倒してくれてる。サンダーウェーブ初めて見る技かもしれない。こんなの覚えてたっけ。で、プチデビ、まあ、ドラゴンが池で踊りでどうよ。みんな全開、回復魔法か。まあ、完全にランダムっぽいよねこいつの。みんな全開レベル40、敵もそういう能力なのこれ。うわ、敵もか。みんなって敵もってことか。いやそれクソだな。いや言うて、でもまだダメージ食らってるのって手前にいるやつぐらいじゃないの。あ、でも回復量少な。え、こいつめっちゃ回復するんじゃん。そっか、そういうことか。うわぁ、 MP も回復してないか。今 MP も回復するのか。 MP 回復してるよね。あー、まあ、MP 回復する部分で考えたら悪くはないか。いやー、でもデメリットよな。敵
の HP が全回復になってるのがいたたまれねー。そしてこれみんな全開するまで終わらないから長いんだよな、モーションが。さあキメラ、海人なんか特殊な技やる？アイスブレスか。まあいつもやってるヘイヘイブみたいな技だよな。で何気にこれヒゲ生えてるの？杖で口のあたり隠してて見えてないけど、まあまあヒゲ持ちだよね。そうですね。でドラゴン池で破壊を。オッケーオッケー、ギリギリ届く。でも回復されてるからあんまりうまみがないんだよな。あーでもあれか、今稲妻属性だから門をぶっ壊したのかな。まあ普通にベタに正面突破するのがいいとは思うんだけどさ。でカチンコチンにしてスターフォール腰落とし。これでも前にも見たことあるような気がする。四天王的なやつの誰かやってなかったっけ。味方サイドがああいう技覚えてたかな。覚えて記憶にねえや。でいや必殺技したところでって感じよな。いやまあするけど、上のマップの部分燃えたのかなと思ったけど、いや燃えてるか、石の地面が燃えたような感じになってるけど、森とかじゃないから焼け野原にはならないと。そういうことだな。さあ初のエネミーフェイズ。まあそうだよな、遠距離攻撃してくるかな、それはな。まあドラゴンに来る分に関してはいいんだよ。てか全然ダメージ入ってねえじゃん。でこいつはこのまま隣接してるから戦う感じか。これ城壁今サンダーとかでぶち壊したから戦闘画面でもぶっ壊れたような感じになってたのかな。まあ、そうだとしたらなかなか細かいよねこのゲーム。今更感あるけど、で厄介なのがあの砲台だよな。いやあのカタパルトをさ完全にスルーすんのもありだよな。いやでもあちこちに4体くらいいるのか。これ奥まで行くのまあまあ手強そうだよね。でちょっとこいつらどうしようかな。いやまあいいか。選択と余裕に関してはもうひたすら、まあ、MP が尽きるまで魔法を使い続けてもらう。それが理想的な戦い方よ。カタパルトもう思い切ってスルーしちゃおうかな。言うて今のところさこのゲームゲームオーバーになる確率低いよね。でいやーこいつが邪魔でどうにもできん。やばいか、こっち行って破壊、まあ、こっち側からも行けますよみたいなそんな感じで、まあ、プチデビもいるしな。なんでうまいこと破壊してデビとマテライトはそっちから行くことにして、おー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 、炎か、炎で燃やすのか。てかこいつ普通の大砲のオブジェクトと違うから雷とか使ってもワンパンで倒せるっていうわけではないから微妙なところだよな。でこっち側に移動してそっち側行っちゃう。いやまあいいんだけど HP がな低めの敵をその倒してくれる分に関してはまあ倒した方がいいしな、むしろ経験値になるから。ま
中途半端に7000とか8000くらいの高さのやつって倒すのにさ3ターンくらいかかるじゃん。1ターンとかで倒せるんだったらまだいいんだけど、そうでもない輩にずっと戦い挑み続けるのってなかなかきついものがあるぜ。で、サンダー、これサンダー落としてもさ横のやつ壊れるわけじゃないからな、うまみがマジでないよね。で、ドンファンたちも少しは活躍させて、で、わざわざこっちで戻ってきちゃう。んで、どうしよう。これドラゴンさ、あ、こいつか、パピンか。いやいやいや、待て待て、おじさん、おじさん生かす、おじさんを生かして、おじさんこの位置どうなんだ、カタパルトの餌食になるかな。でこいつのアタック、うわ仕留められないか。左右のあいつらの HP どんなもんなんだ。あー、でそっちで、お前もそっち行くのか。もうでかいね、今までの大砲と比べてさ、今までのやつがちょっと おもちゃみたいな感じだったじゃん。それと比べるとだいぶ見た目違うよね。で、ヨーヨーも移動して、あんまり移動できないけど、で、池にして召喚からのリバヤさん、こっちに。で、そろそろ時間もいい頃合いだから、一旦この辺で区切ろうかね。って言っても、これ敵のフェースになっちゃうから、区切るにしてもまだあれか、味方フェースにならないとセーブできないよな。やっちまったわ。まあもしかしたら今回のパートちょっと長くなってるかもしれない。でこいつ直接おじさんに戦い挑んでくるか。もうめんどくさいから全員戦うよ。まあこれぐらいのダメージか。パルパレオス背高いよな、身長高くてイケメンだから、やっぱヨヨも惹かれたんだろうな。まあそれに日曜大工もできるみたいだしよ、声高いけど。で撃破、あーそっち、カタパルトの範囲広いな。あの位置にドラゴンいたからどうにか身代わりにできてるけど、いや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 、これおじさんに来る。あー、いや大丈夫だ、意外と大丈夫だけど、嫌な位置で仕事してるよな。でドラゴンたちの HP 全員乾燥させておいてよかったよね。そうじゃなかったらまあまあきつかったぜ。でこっからだもんな、 こっからも届くんだもん。いや安息の時っていうのがない。え、てか今ダメージ食らってなくなかったか、ミスったのか、999になってなかった、なんだ俺がソラムしたのか。まあまあ痛いダメージだけど。でこいつらのターンが終了して、俺のターンだけど、一旦この辺で時間もいい頃合いだから区切るぜ。ってことで次回に続く。